あなたのお腹と陰気を包み込むつぶつぶゼリー。どうも藤田ゆずです。はい、ということでゴールデンウィークもね明けまして、皆さんどうですか？調子はね。日本にはね5月病とか言ってね、4月に張り切りすぎて5月にちょっと鬱っぽくなるみたいなねことがありますけど、どうかな。私はね結構怒涛の日々が続いておりましてですね、自分の生誕祭もあるので、そこに向けてバイオリンの練習をしたりなどして、非常にね充実した毎日を送っております。で最近私思いついた AV の企画があって、これをねもし聞いてたり見てたりしている AV 会社の関係者、監督とか脚本の人とかわかんないですけど、なんかいましたらぜひね藤田を起用して撮ってほしい企画がありまして、で私も AV 女優6年目にして結構ねいろんな作品出てきましたよ。なんだけど出てないなって思うものがあって、それはね職質ものに私出てないと思って、私が父兄女の警察の人になって M の男の人をいじめるみたいなやつ出たことあるの。なんだけど私が職質されたりっていう逆の立場がなくて、私よく年賀されそうって言われるの。別に20歳になった直後は、ギリあったかもだけど、でもそれも数えるくらい多分人生で3から5、もう片手に収まるくらいしか年賀されたことないのよ。なんだけどいろんな人にわかんない冗談で若く見えるねってこいつは言ってほしそうだなっていうのをそうやって思われて、なんか職質されそうだねって気を利かせてみんな言うのかわかんないけどね。だから私最近AV 業界自体が厳しくなってて、制服ものとかがあんまり減っちゃって、結構ね現場数AV の撮影数自体も減ってるらしくて、結構ね悲しいことにも考察っていうの同人作品に移行しますみたいな人もね最近増えてきてね、ちょっと寂しいですけど、なんか私ちょっと話それるけど、同人AV と適正 AV の違いがあんまり分かってなくて、自分の例えば藤田ゆずって名前がちゃんと出て、メーカー名もちゃんとあって、ファンザに出るってなったらそれは適正 AV だと思うんだけど、例えば適正 AV だったとしてメーカーはちゃんとあるし、契約もちゃんと結んで撮影してから4ヶ月後に発表する作品で、自分の藤田ゆずって名前が出ずに素人として出るみたいなやつって同人作品っていう扱いになるの？なんかとかファンザには出ないけど FC2 動画とかマイファンズとかにその作品が出る。でも撮影してから4ヶ月後経ってちゃんと出る、作品を出すかどうかの判断期間を設けた後に出るってなったら、それは同人作品なの？ファンザに出てなかったら同人。なんかその線引きがあんま分かんなくて、もちろん契約なしとか撮影前1ヶ月前以上前に契約しなかったらそれはアウトで、とか作品撮ってから4ヶ月経ってからじゃないと公表できないっていうのもで、それを守んなかったら同人扱いになるっていうのは分かるんだけど、と思って、なんか分かんないけど、普通に例えばセフレがいたとして、そのセフレの人が
となんかわかんない同意のもとでセックスをして、それを撮ってて、ハメ撮りみたいに撮ってて、それを別に同意して、その同意があれなのかな、よくなんかそれを同意なしで、その彼氏だかセフレだかがネットの海に流すのは、それはもちろんダメなことだと思うんですけど、女の子側が同意してそのセックスした動画を翌日とかに出したとしたら、それはアウトだよね。それが同人作品っていうのか、それともちゃんと契約して4ヶ月た1ヶ月後に撮影して、また4ヶ月経って作品が世に出るで、ちゃんとやってても同人作品、その名前が知ってない素人ものだったりファンザに出ないとかだと同人作品になるのかな。その線引きが私あんまりあんま分かってないっていうのもあれですけど、だからそのみんながさ、その適正 AV で戦うことを善としてる人がツイッター上にいるのも分かるし、でもその人の中の適正 AV の基準ってどこなんだろうと思って、私はよく分かんないなと思ってすごい静観してるんですけど、でね、それでもちろん適正 AV とかそのでかいメーカーとかの作品数とかが減ったりしてて、そもそもね、もう同人に行きますって言ってる人もいて、その同人っていうのはちゃんと契約してからで出るやつなのかどうなのか、どうなんでしょうねっていう感じの、よく分かってないですね、私は。でも私は別になんか同人とかも怖いです。それで最近思いついた企画があって、制服ものが最近減っているから、なんか私のようななんかよくわかんない、なんかもう年齢で言ったらね、でも25で立派なババアなんですけど、人妻にするにはちょっと人妻らしくないし、もう制服もなかなか着させてあげれないしってなった時に、年格レイプやろうよと思って。いや、レイプやろうよって言うのもあれですけど、コンビニ、例えばオムニバスものだとして、一人はコンビニで年格されるとか。でもそう、コンビニのスタジオ借りるのももしかしたらハードル高いかもしれないから、まあそれは別にあってもなくてもいいんですけど、コンビニでお酒を買おうとしたら年格されて、身分証持ってますってなって、そしたらなんかコンビニの店員さんが出してみるって言って、それで一生懸命探して財布ないないないってなって、それでなかなか見つからなくて、そしたら店員さんがこう来て、女の子の体に免許証とかないですかって言って、こうやって触ってって、ちょっと際どいところ触ってってやめてくださいみたいなやつと、夜道を歩いてて、でその夜にあんまり未成年の人って歩いたらいけないらしくって、それを注意されて、でなんか私思ったんだけど、男性ってよく普通に歩いてっても夜道で職質されるらしいの。なんか夜道とか、あと荷物が多かったりしたら職質されるらしくって、でも私職質されたことない。年額は確かにちょっとあるけど、職質ってなくて、だから職質を、職質、夜は職質なのか年額なのか、それぞれされて、でその警察の人にで荷物も見して、何もないですねってなったけど、一応身体検査みたいなのもあるらしくて、よくなんかさ、空港とかでさ、なんかないですかみたいな、危ないものないですかって確認してもらうこととかあるじゃん。そういうノリで、その空港とかってそんななんか女性がなんか検査してくれるイメージなんだけど、なんかだから警察の人が道端でその女性に身体検査をしているって話を聞いたことがないので、まあ、ファンタジーの世界でなんかそういう風になんかどんどんエスカレートしていくみたいな、夜道で年格されて職質されてみたいな
話とか、あとは荷物がめっちゃ、だからこれは荷物めっちゃ多いのは別にそんな若見えする、自分が若見えするっていうのもあんま言いたくないけど、なんかその別にそんな若い女優さんじゃなくてもいいんですけど、荷物が多くて荷物見させてくださいって言って職質されて、そっからみたいなやつな AV ってなんかあんまそんなメジャーじゃないなと思ってて、なんかないなと思いました。だからその警察の人も別になんか警察の衣装を準備するのも大変かなと思ったので、なんか私服警察ですとかなんか名乗ってやる、なんかでその私服警察ですって言って本当の警察じゃなくてただの性犯罪者でみたいな、もちろん男優さんなんだけどっていうオチがあったら面白いなと思いました。なのでこういう作品を提案するので、もし撮ってやってもいいぜっていうメーカーの人はぜひオファーください。最近話変わるんですけど、最近ね、また先週も多分こじこじの話したんだけど、またこじこじの話になって申し訳ないんですけど、なんか私そんなにアニメにめっちゃドハマりしたことがスポンジボブとか以外になくて、見ててもその子供が見るようなアニメが多分好き。スポンジボブとかこじこじとか子供が見るアニメが好きなんですけど、なんか世間のアニメが好きなオタクの人たちってなんか声優さんのファンとか、このキャラにこの声優さんなのが熱いみたいな話とかよくあったり、テレビで声優総選挙っていうので、なんか有名声優さんを街中で聞いて人気投票するみたいなさ、企画とかあったりして、私あんまり声優さんが誰が何やってらっしゃるとかあんまり知らない人生で、申し訳ない人生を歩んでますね。なんだけど最近そのこじこじを見てなんか震えた出来事があったの。こじこじね、メルヘンの国に住んでる宇宙の子のこじこじで、そのクラスメイトも半分魚半分鳥とか雪だるまが喋ってたりとか、なんかすごい本当にさくら先生の空想上のちょっと変わった生き物が、その人間界のスヌーピーとかドラえもんとかみたいに人間を喜ばせるように学びますみたいな学校なんだけど、専門学校みたいなもんだと思う。結構みんなさ、ちっちゃい子っていうわけじゃなくて、なんか何千年も生きてるような精霊とかもいるから、精霊ばっかだから専門学校みたいな感じだと思うんだけど、その中にもメルヘンの国にもなんかなんていうのかな、いたずら好きとかすごい癒しい人というか悪巧みしてる二人組がいて、男の方がブヒブヒで、ブヒブヒって言いながらも豚の見た目をしてるわけでもない、どっちかというとバイキンマンみたいな細長いバイキンマンみたいな見た目をしてる男の人と、スージーっていう T シャツに謎怪って書いてる、謎の怪人を略して謎怪っていう女の子がいて、まあ、その二人の見た目がすごいブスだとかすごい言われてて、すごいもうヒーヒーヒーって感じで学校中走り回って、クラスメイトからお金巻き上げたりとか、巻き上げてカジノに行ったりとか、なんだっけ、美味しいステーキ食べに行ったりとか、無駄遣いしてるっていう、そういうやつなんだけど、最初見てるとその二人がめっちゃ、なんでこんな平和なメルヘンの国にね、クラスメイトに迷惑かける二人組がいるんだろうみたいにみんなね、すごい悩んでるんですけど、私も見てる方もなんかちょっとやだなっていう気持ちになんかさ、その好きな推しのキャラクターがなんか嫌な目に遭わされてると悲しい気持ちになったりとかするんだけど、そう、そのスージっていう女の方が実は三日月の夜だけめちゃくちゃ美人で、性格もすごいおしとやかな女性にお姫様みたいな。で、なんか服装とかも謎解って書いてる T シャツをもう捨ててお姫様の格好をしてたりするんだけど、でそれね、
すごいめっちゃ美人で、それをたまたま見かけたクラスメイトがもちろんスージーだって気づかずに、なんかすごい綺麗、こんな人メルヘンの国にいたんだってなったりするんだけど、こじこじだけはその正体に気づいて、スージーはいつもスージーだから変わらないねって言って、それもね、そこでこじこじの株が上がるっていう回なんだけど、実はね、このスージーの声が、まるちゃんの声をやってる方なの。そう。で、スージーが謎解って書いてる、結構邪悪な顔の見た目の時も、その人で、二人とも、で、その美人になった時ももちろん同じ人で、スージーはスージーだから同一人物が声を当ててて、っていう感じなんだけど、スージーが夜に、美人の状態のスージーがね、三日月の夜に散歩してたら、王子様が現れて、ナンパされて、一夜を共にしてしまうんだよ。で、その王子様がその物語の主役というか、結構ちょくちょく出るってことなくて、そのスージーが夜に変身、三日月のように変身してしまうっていうところはね、結構ちょこちょこその後も出てくるの。なんだけど王子様はなんかあんまりそんなね、めっちゃ出るってわけじゃなくて、だから私も結構存在をもう忘れかけてる王子様みたいな感じなんだけど、ツイッターで見てたら、その王子様の声、本当になんかおとぎの国から来ました王子様で、その王子様の声がなんとね、ブヒブヒの声優さんと一緒っていうのツイッターで目にして、と思ってびっくりして、本当にブヒブヒの時のバイキンマンみたいな見た目の時と王子様の見た目の時って全然違くて、だから私もなんかクラスメイトみたいに人を見た目で判断してたんだなと思って、多分わかんない、それ公式で言われてるわけじゃないけど、美人のスージーがと癒しいスージーが同一人物だっていうのと同じように、もしかしたらブヒブヒとおとぎの国の王子が同一人物なんじゃないかって考察してる人がいて、なるほどなと思って、これ熱い話だなと思って、初めて声優さんってすごいなと思って、演技、もちろんスージーの声優さんも演技を分ける力もすごいなと思ったんだけど、ブヒブヒ役の声優さんすごいなと思って、実はこういう裏設定があったんだっていうので、すごい初めて震えました。はい。っていう話なんですけど、今日もね、元気にやっていきたいと思います。つぶつぶゼリー。はい。今日はね、お便りたくさん届いてますので、読んでいきたいと思います。ラジオネームようくん、ありがとうございます。夢物語のコーナーですね。見たい不思議な夢の話ではなく、夢を見た時の不思議な話なんですが、男性って夢を見てる時に白いのが出ちゃうことがあるんです。蚕じゃん。これが不思議なんですが、私の場合めちゃくちゃエッチい夢を見た時に出るわけじゃなくて、体がめちゃくちゃ疲れてる時にちょいエロな夢に遭遇すると出ることが多いんですよね。ちょいエロとめちゃくちゃエッチの境目がどこまでなんだろうもちろん夢も死もコントロールできないので、大学時代に友達と旅行先でしこったま遊んだ次の日の夢で出てしまい、友達が目覚めないことを祈りながらホテルのトイレで昨日のパンツに履き替えたことが一番辛かったです。でもホテルってさ、寝心地が家のベッドと違うから結構起きやすいって思うんだけど、よかったね、バレなくて。女の子にもこんな不思議な現象ありますか？そしてここまで書いといてなんですが、放送できなければバッサリカットして大丈夫です。はい、ありがとうございます。ということでね。女の子で不思議な現象か。でも、生理の時に、なんか、ちゃんともう生理が来るなと思ってナプキンをつけ
ていても布団に漏れてしまうこととか、ナプキンなんか全然生理じゃないなと思ってナプキンをつけずに寝たら実は生理でなんかめっちゃ血まみれになったってことはあるかな。その寝てる時に出るって言ったらね。そしてもうなんかすごい大量におしっこする夢を見たり、撮影でおしっこする夢を見たりして、めっちゃこれやばい、なんか夢の中でもやばい、これ夢でおしっこしてるってことは現実もめっちゃおもらししてるかもしれん、やばいと思って目覚めたら全然おしっこしてなくて、それでもめっちゃおしっこには行きたい、尿意はあるのに、だから夢でおしっこして、だから本当に現実とリンクしてなくてよかったなって、人間の体って不思議だなって思うことはよくあるね。それで急いでトイレ行って大量にねおしっこするんだけど、これは予知夢なんですかね。この前の話でいうおしっこをしたいという予知をしているのか。それでその半分ね、眠りまなこでトイレをしている時に、これはもしかして夢でまたトイレしてて、で実は目覚めたらベッドがすごいことになってるんじゃないか、大丈夫かこれおしっこしてってなんか思いながらおしっこして、なんか入れ子構造になってるなって思うことよくあるね。そうだから白いの出た時に、なんかさ、白で羨ましいなと思うのが、なんか生理の血って赤いからさ漏らしたらすぐわかるけど、白だからなんか洗えばさギリ落ちるから羨ましいなって思いますね。では続いてふつおたのコーナー、ラジオネームつぶつぶみかんさん、ありがとうございます。今回も面白かったです。どの回かわかりませんけれどもありがとうございます。生演奏はどうですかのお便りに、これは収録だから無理って答えてたのは思わず笑ってしまいました。確かに無理ですよね。確かに今見てもこの絵は笑えるね。コロナ前は風邪をひいても病院に行かずにファンタを飲んで、メンチカツパンとコロッケパンと焼きそばパンを食べまくって、めっちゃ惣菜パン好きだね。厚着して布団に潜り込んで汗かいて治すみたいなことやってましたが、今はコロナの初期症状が風邪と同じなので必ず病院に行って簡易検査を受けます。偉い。小杖さんが A さんになってからこのチャンネルを知ったので、ずっと前から YouTube に投稿されていたということに気づいてなくて、ある日おすすめのチャンネルの初回が出てきて、それを見たら大爆笑しました。嬉しい、ありがとうございます。だから最近その私の存在自体はずっとしてくれてたけど、その YouTube 何気なく開いたら出てきたってことなのか。嬉しい。炭水化物で挑戦するのはやっちまったなと思いました。これは私がもう何十年何百年も前に小杖時代にあげて、炊飯器初投稿、炊飯器に5合炊きだか3合炊きだか5合炊きだかして、多分3合炊きだったと思う。炊き込みご飯を3合炊きして、それを食べきられるのかっていう企画をね、出して、そのままその場で寝るっていう。ねえ。このチャンネルの初回ってそうだよね。炊飯器事件ね。これめっちゃマネージャーにもさ、会うためにさ、いじられるんだけど、あんまりさ、マネージャーに会うこともなかなかないんですけど、台湾のイベントとか一緒になると、毎回この話をされますね。ちゃんと寝るのでバイバイと、終了の場面で大爆笑しました。確かに、我ながら結構面白いことやってたね。ゆずさんの自由なペースで投稿されるのを楽しみにしています。ありがとうございます。確かに、でもラジオも楽しいですけど、やっぱ絵代わりしないし、もうこのね、ドアの背景でみんな見飽きたと思うので、楽しい YouTube の動画もね、あげたいね。だから、なんか面白い企画が思いついたら、ふつおたのコーナーに、書いていただけると、やるかはやらないかはわかんないですけど、ね、マネージャーにお願いして撮影してもらって、やりますので、企画案ください。もう自分で考えるよって話ですけどね、皆様のお知恵をね、お借りしたいと思います。私コロナになったことが多分なくて、めっちゃ熱出て検査
してコロナになったことはない。でもちゃんとやっぱ検査って大事だなって思ったのは、この前高熱を出した時に検査をしたらインフルだったという件があってから、ちゃんと検査は大事だなと思いました。インフルだって言われてから、そのインフル専用のなんていう薬だったかちょっともうなんか全然覚えてない。その時もうずっと酔ってるみたいな感覚だったのであんまり覚えてないですけど、すぐ良くなったので、みんなちゃんと行った方がいいですね、病院はね。確かにその3号だけだったかな。で今だったら多分できると思う。もうその時はもうピチピチで、多分皮も伸びなかったんだと思う、皮膚が。今だったらちょっと皮膚も多分たるんできて伸びるようになったと思うんで、多分絶対サンゴ食べれるんで、味変 OK。 だからその時も1個の炊き込みご飯だったのも範囲だと思うので、なんかマヨネーズのしたりしてツナも乗せてツナマヨにしたり明太子のしたら絶対サンゴ食べれると思うので、そうだね、それを今度やりたいですね。絶対できると思います。本当にマジで舐めないでほしい。25歳で。今日ね、最後の普通と読まさせていただきます。ラジオネームゆうすけさん、いつもありがとうございます。包め込んでほしいものは孤独感、ゆうすけですあれだね、ラジオの挨拶だね、私の。ありがとうございますね。あなたのお腹と陰茎を包み込むありがとう。包み込んでほしいの孤独感か。寂しい人間だな。先日のパラダイステレビの配信イベントめっちゃ楽しかった。ありがとうございます。業界歴でも相当上の二人と軽快に豪快にトークしてるのがすごかった。嬉しい。ファンされそうな際どい下ネタが飛び交っていたり、意見交わしたり、エッチばかりではない興味深い配信イベントでした。ありがとうございます。いやー、本当にね、私多分この時も多分インフルなりかけてて、その日の午前中に普通に撮影の仕事もあって、結構頭がもうポワポワの状態で行ってたんで、何を話したかマジ1ミリも覚えてなくて申し訳ないんですけど、見てる方がね、笑ってくれたならよかったなと思いますね。ゆうすけさんもね、そんなわざわざね、感想くれて嬉しい、ありがとう。だから多分酒が入ってる状態で話してるみたいな感覚で、だから多分その風邪インフル前効果もあって、多分2人と軽快にトークできたのもあるね。本当にね、2人とも優しくて売り上げ上手で非常に助かりました。もう10年経ったので時効ですが、結婚していた時代に孤独じゃないじゃん。じゃあ結婚してた時代にカレーについて喧嘩になったことを思い出しました。いや、なんか思い出せる思い出がある時点で孤独じゃないよ。彼女は中辛すら食べれないので、必ず甘口カレーなので辛味スパイスを入れて辛さを調整するのですが、自分で使わないからストック切れしていて、代わりにウスターソースをかけて代用していったら、せっかく作ったのに味変するのムカつく、味覚合わせてとキレられ、ティッシュケースが飛んでくる始末。そんなことを思い出しました。今の時代ならカラハラとでも言うのかな。では次回も楽しみにしています。ありがとうございます。でも私は辛いの好きだから、どうなんだろう。なんか女性の方が逆に辛いの好きなイメージあるけど、逆に男性で辛いの好きな人見たことないですね。だからゆうすけさんはあれだよね、中辛が食べれるけど彼女が辛いのが苦手ってことだよね。別にさ、なんて言うんだろう、彼女さんが作ったのかゆうすけさんが作ったのか分かんないけど、この状況だったら多分さすがにね、奥さんが作ったものだと思うんだけど、別にそれをないがしろにしてココイチを新たに頼んでもう作ってくれたの食べないとかそういう話じゃなくて、別にウスターソースかけるなり胡椒かけるなり別に良くないって思うけどね。彼女さん厳しいってなんかネットにもなかったっけ。
でもそんなことで喧嘩になるなんて、そうなんだ。悲しい、なんかわかんないけど、仕事でイライラしてたのかな。でもなんかそんなちっちゃなことで喧嘩できる関係性っていいなと思うし、私はもう人と喧嘩できないんで、なんかいいなと思いましたね。逆に、そういう日常の、なんていうの、恋愛話いいね。みんなの恋愛話聞くコーナーやりたいかも。こういうなんかちっちゃい、なんか、これも私からしたらのろけなのよ。もう、自分では喧嘩して不満に思ってるけど、私からしたら全部のろけなんで、もうなんかそういうちっちゃい日常の些細な喧嘩でも、なんかほっこりした話でも、なんかそういうコーナーあったら面白いと思うんですけど、どう思いますか？めっちゃ面白いわ。なんかなんかさ、女の人ってさ、結構さ、私の周りがそうかもしんないけど、結構気使って、なんか飲み屋とか行っても気使ってさ、なんか、ゆずちゃん何食べたいとか、話振るときも、なんか全員に均等に話が行くように、なんか、もう MC みたいにさ、回してくれることとかいて、なんか、みんな気遣いな子が多いから、逆に、そんなちっちゃなことでさ、怒る、その女の人が、なんか怒ってる様子が可愛いなと思いましたね。なんかそういうお話を、ぜひね、みんなの話聞きたいですね。ありがとうございます。はい。ということでね、エンディング。はいはい、ありがとうございます。今日もね。5月ね、なんかもう暑くてね、大変ですけど、なんかさ、めっちゃ普通に最近暑いなと思ってたら、なんか雨最近多くて、なんか雨の日だけ異様に寒くて、なんかね、なんなんでしょうね。本当に風邪には気をつけてください。私も4月、3月、4月でインフルになっちゃったので、多分まだインフルの菌はあると思うので、みんな手洗いうがいちゃんとね、して毎日過ごしてください。次回のイベントの告知させてください。5月の17日は生誕祭です。はい。白のまずさちゃんが来てくれます。ちょっとね、やばい。やることいっぱいですけど、みんなを楽しませるべく、バイオリン練習頑張ります。5月の27日は、そう、さっきね、ちょっと話にもあったんですけど、また生パラダイステレビの配信に出させていただきます。生パラダイステレビの配信名出させていただきます。ゲストはね、そのツイッターのリフカダさんの告知を見て、ぜひぜひお楽しみにしておいてください。5月の30日、31日は台北にて TOP のイベントです。5月30号、31号，我会在台北举办的活動 TOP。はい。ということでね、我真的很期待。ね、楽しみに、皆さんもね、楽しみにしていただけたらと思います。最後、6月の4日に、秋葉のエピカリで、ラムタラエピカリ秋葉店さんで、木曜日ですけど、17時半からイベントしますので、ぜひ遊びに来てください。1対1でお話できるので、ぜひぜひお願いします。はい。以上かな。現在、つぶつぶゼリーは動画版を YouTube、音声版を各種ポッドキャストにて配信中です。すべて内容は同じです。お聞きのアプリで高評価、チャンネル登録、コメント、よろしくお願いします。Twitter での感想は、ハッシュつぶつぶゼリーでお願いします。お便りは概要欄の Google フォームにて募集中です。一人何度でもどしどし送ってください。そうですね。また新しいコーナーもね、今日ね、YouTube 企画会議と、みんなののろけ話、ね。とか、あとなんだっけ、尊きものの話と、なんだっけ、尊きもののコーナーと、藤田ゆずに言ってほしいセリフね、もやもや Q のコーナーも解説しましたので、ぜひぜひ送っていただけたらと思います。それでは、今日もありがとうございました。もうすぐ梅雨？だからこの、わかんない、雨が多い期間がもしかして梅雨なんじゃないかっていう仮説を私は立ててますけど、梅雨にね、差し掛かると思いますので、みんなね、
気持ちを病まない程度に一緒に頑張りましょう。バイバーイ。